今回訪ねたのは東京の宝友学院高校。お悩みを解決するのはどっちの2人。あんま高校生と触れ合うこと自体ないもんね。そうね、高校生と触れ合ったらそれはそれで捕まるかもしれないな。どういう触れ合いが想像してるの。喋るとかでも触れ合いだろ。突然現れた謎の覆面男たち。とそこへ、おいお前ら弱い者いじめは許さない。あ、なに、ほら、うわ、すげえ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 、説明しよう。アトラクションとはオリジナルのヒーローショーを行う部活動。今年で創部34年、19名で活動しているのだ。聞いたことないよね、こんな。将来プロとしてやろうとかっていうのは僕少しかも。やっぱこうやって部活でやってるうちにそう思ってくるよね。はい、はい、俳優になりたいけどアドリブには弱い部長のカノンルイ君。彼にはある悩みが。環境戦隊エコレンジャー。アトラクション部の代表作環境戦隊エコレンジャー。エコの大切さを地域のイベントなどで伝えているんだけど、紙のリサイクルって一体何か分かる。ショーの合間お姉さんのお勉強タイムになった途端、客席から笑顔が消えてしまうという。お勉強タイム、そこの芝居をより面白くするにはどうしたらいいのかなっていうのがちょっとありまして。今は面白くないんだ。まあまあって感じ。まあまあ。面白さに自信が持てないというお勉強タイムをロッチが検証。じゃあ今からこの紙たちが新しい紙に生まれ変わる工程を紹介するよ。お姉さんのエコ解説を悪の手下3人組がサポート。一人は部長のカノ君。実は滑る原因はこいつらにあったのだ。回収されて分別された紙は水と脱菌テストに入れてドロドロにするんだよ。再生紙の作り方を謎のパントマイムで表現。なるほど、全然わかんない。これをひたすら続けること5分。客席で見ていた3人の反応は。まあね、確かにちょっと眠たかったよね。一個分かりましたけど、なんで眠たくなるか、やっぱこの3人並んでるのに ZZZ ってなってる時点で寝るやんか。作ったのは誰が作ったの、お勉強タイムは。今回は私が作りました。イエローが？イエローが？この3人はどう思いながらやってるの？あれぐらいが最大っていうか、やっぱりあそこまでの台本だと限界が出てきちゃう。いやいや、イエローに謝れや。さあ、考えてくるからね。というわけで、中岡の結婚式なくなったんです。祝儀分が浮くんです。だから絶対行けるなってるから。もうコント師ロッチがお勉強タイムを面白く大変身させるぞ。その前にアーズユリアからお知らせが。あと2時間半後に皆さんに講演していただくので、ちょっと急ぎ目で。そう、最後に生徒たちの前で披露してもらうからね。いい、はい、みんな急いで行くよ。まずロッチの2人が手をつけたのは、何してるのかパントマイムだけじゃ分かりにくかったよね。何を運んできてたんだよ。古い紙よ。俺全然分かってないから。もうほんまに分かれんかった、そのパン、こんなパントマイムじゃ何を取り出して何をぐるぐる混ぜているのか全然分からん。そこでロッチが提案したのは、道具とか使ったらあかんのかな。そこで一人もう神になったら。説明しよう。ロッチのコントのように小道具をうまく使うのだ。
シュまだやってるわこれに白の T シャツに神って書いてるじゃん部長のかのくんが白い T シャツで古い紙を表現さらにここに水って書いてこっち薬品って書いてほんまに水入れといてここけよ説明しよう笑いを取るには体を張るのも大切なのだバケツにもやっちゃうバーって洗剤よりマッチにしますバーってやるからねいけるかな別に、あ別に被る分には全然どんどん出てくるアイデアにアドリブが苦手な部長はちょっと困惑気味結果誰かが痛い目あってるとかが面白かったりするからな痛い目あってるとかが面白かったりするからなさらにダメ押しの提案俺ら出るわ急遽ロッチが出演宣言一体どうなる公演まで30分を切り最後のお助けにここで放送できるんじゃない校内放送で生徒に観覧を呼びかけるさあ行け希望の助っ人たちよ行くではい こんにちはアールズのゆりやです中岡ですいやもっと近づかんのいいよこれ15時半から、視聴覚ホールで演劇部の違うじゃん違うんだ、一回切りまーす何してんの何してんのよ、めちゃくちゃよ自分が悪いんだよなんでこれよもう一回今までにない素敵なショーになると思うのでぜひお集まりください中岡さん、一言、はい、最後、皆さんで盛り上げてくださいタイミングがいい校内放送を聞きつけ20人以上の生徒が集まってくれたさあ、エコレンジャーショーの開幕だ環境戦隊エコレンジャー前半のアクションシーンはいつも通りの大盛況いよいよ問題のお勉強タイム果たして部長はお客さんを笑わせられるのかまず回収された紙はリサイクル工場に運ばれますそしてここからが部長の見せ場その1まず水と薬品と一緒に混ぜてドロドロにするんだよどうドロドロになったかなよし OK おおいい感じその2ゴミを取り除いてきれいにするんだよどうその時部長だぞおいおいあの部長がテンション上がってアドリブあみんなも笑ってくれてるぞさらに体を張って笑いを取るいい波来てんじゃないのそしてお勉強タイムのフィナーレにって一体何かわかる？知ってた？とここで。すいません。リサイクルしてほしいもあるんですけど。ロッチがオチとして登場。紙ですよね。ボロボロの紙、この紙をちょっとリサイクルしたいんですけど。はい、でもこの紙は死んでますね。死んでる。死んでる。すいません。ちょっと中岡にも優しくしてもらえませんか？あ、ダメです、ね。はい、ありがとうございました。ダメなの？生まれ変わったエクレンジャーショーが終了お客さんは楽しんでくれたかな寝ないで最後まで見れたのが良かったなって思います部長さんが部長だからみたいな言ったところが面白かったああいうキャラだったんだっていう普段の彼を知ってるからなんかちょっと面白かったですアドリブの評判は上々だぜ部長あそこまでやっぱり受けてもらって最高ですよねこんないじられたら楽しかったんやあ別に M とかそういうのではない俺らで落としてもだから
また次やると考えなかったいない感じですね。俺ぐらいの髪質の人探して。いや、おらんねん、こんなはい、チーズ。出張ヘルプ学園、ミッションクリア。お疲れ。まあ、ちょっとじゃあ一回ゲストのお二人にちょっとエコレンジャーショーを見てもらいますということで皆さん準備お願いしますということで彼女から振りがありますので田辺さんはいということでこちらに来ていただければと思います。はい、はい、まずここまでの流れは2階の職員室の前のところで一通りやりたいと思っております。はい、はい、でこちらに来まして最初にまずエコレンジャーショーを披露していただければと思います。はい、はい、で披露し終えたところで、ゲストの方と彼女は客席のこの辺から見てるんですけど終わり次第ちょっと彼女がゲストの方連れて舞台の方に行くので、まあ、そこから、じゃあどういう風にしていこうかっていうことをちょっと話し合いをしていただければと思います。まあ、ただその最初見て、はい、ゲストの方とかも感想があって、まあ、次エコレンジャーショー5月末にあるって私は思いましてそのまま5月末にあるのでそこまでにもっとこういう風にしたいんですそういう話をしていただきましてぜひちょっとゲストの方にお力を貸してくださいお願いしますみたいなことをちょっとお話しいただければと思います。はい、はい、全体には以上になります。では今日よろしくお願いいたします。よろしくお願いします。じゃあちょっと部長さん早くてもそういう感じ
11時47分です。はい、分かるし、はい、しよう、あ、それだ、もう一回黒が割れる中だけ、その中でも神はいろいろなものにリサイクルできるんだよ。ちょっと待って、好きなのを取ってってね。どう、いいのあったかな、大丈夫、よし、どうだろう、 OK、 みんな準備できたかな。うん、 OK。 雑誌から新聞紙になったり、またその新聞紙から絵本になったり、それとね、牛乳パックからトイレットペーパーやポケットティッシュにもなるんだよ。じゃあ今その手に持ってるものを下に置いてください。じゃあ今からこの紙たちが新しい紙に生まれ変わる工程。いや、まだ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 出てき、ちょっと早いな、出てくる。流れてました。外では流れたのかな。はい、あ、外だね。あの人たちがジャージに出るよ。ジャージに出るよ。今までやってきたことを意識してしっかり頑張っていきましょう。
頑張るぞ。一人ができる地球に優しいことがたくさんある。心の高さに少しだけ地球のことを考えてみてね。困った時はいつでも呼んでくれ。じゃあまたな。いや、私もエコについてもっともっと勉強しなくちゃ。皆さんもできることでいいので取り組んでみてくださいね。こういう学院アトラクション部でした。じゃあ